天然記念物ヤンバルクイナ。森の中に変わった鳥がいたことは知られていた。1981年に新種として発見されたヤンバルクイナ。珍しい鳥ヤンバルクイナに会える施設がある。ヤンバルクイナ生態展示学習施設では生態を展示公開することで保護の普及啓発を行っている。目の前をヤンバルクイナが横切ることもあり、間近で観察できる施設だ。